あ、どうもです、ポテリッチデラックス黒トリュフ香るクリームソース味。まあ美味しいっちゃ美味しいけど、まあ次はまあ多分買わないな、うん、という話じゃない、という話じゃないんですよ。今日は、今日はね、あのイヤホン、イヤホンの話をしたいと思います。あのね、イヤホンってさ、別売り買う？こだわってる人はさ、まあその目当てのやつを買ってね、聞いてると思うんだけど、いや、こだわってない人、こだわってない人って大概その、例えばウォークマン買ったらウォークマンについてるイヤホンを使うよね。 iPod だったら iPod についてるイヤホンを使うよね。だから大概の人はもう付属のイヤホンでね、こと足りるわけですよ。私ね、過去にね、その当時は iPod を使ってたんだけど、そのイヤホンがさ、まあなんていうかな、半分壊れかけててさ、それで別売りの1500円ぐらいするイヤホンを買ったわけさ。まあそれで満足しながらずっと過ごしてたわけですけど、まあそういう安売りの1500円程度のイヤホンじゃなくて1万円ぐらいするイヤホンをね、買うとね、世界がちょっと変わると、その音楽の環境が変わるというのをインターネットでね、なんかいろいろその掲示板とか見た時にね、言ってるもんですから、ちょっと興味があって、で今回ね、このエクスペリア Z5 プレミアムね、これを買ったもんだから、でこれハイレゾ対応っていうわけだから、まあちょっとあの高いイヤホン買ってこれで音楽聴いたら、さぞいい環境で音楽が聴けるのかなと思ってね、買ったものがあるんですよ。で今回紹介するのはこの中に入ってるんだけども、モメンタムインイヤーという1万ちょっとするイヤホンです。モメンタムインイヤーの中身を紹介します。まず箱、よいしょ、裏に保証書があります。箱を開けるとこの中にこいつらが入ってます。これがイヤホン L ハードケースで、これがイヤホン本体。今はくるくるって回りてるんですけど、あ、これはついてないです。これこれ今大きいサイズのイヤーパッドしてます。これは端っこですね、端っこにゼンハイザーのマークが書いてありますと。モメンタムインイヤーは iPhone 用と Android 用って2つに分かれてますが、 iPhone 用も Android 用もリモコンがあって、3つボタンになってます。 iPhone 用もそうかもしれないんだけども、
Android 用、すべてのスマートフォンがプラスマイナスで再生停止のこの3つボタンに対応しているとは限りません。で、残念ながら私が持っている Xperia Z5 プレミアムも、プラスとマイナスは正しく動くんですが、この真ん中のボタン再生停止ボタンはボリュームアップのボタンになってしまいます。ちなみに私が前使っていた Xperia SX は正しく動きました。で、正しく動かないからといって不良品ではありません。メーカーのホームページを見たら全てに対応しているわけではないというふうに謳い文句があるので、まあこれは我慢しなきゃいけないのかなと思います。で、これは購入の証明書なんで、はい、これは普段は入ってません。で、これは説明書になります。で、付属のイヤーパッドが、こちらに2セット、こちらに1セットあります。なのでイヤーパッドは合計4セットになります。以上です。付属のイヤホンはそのイヤホンなりにいいんですよ。で、1500円のイヤホンもそれなりにいいんですよ。でもね、それをあえて1万円台のイヤホンを買ってね、つけてみるとね、聞いてみるとね、全然違うんだね。びっくりしたよ。表現力って言ったらいいのかな、こんな音もあったんだと。例えば普段聞き慣れてる音楽があるとするじゃないですか。1500円の音で聞いてると、ああまあまあそうだよね。だけどこのイヤホンで聞いてると、あれ普段聞いてない音まで聞けるんだ、こんな音まで出してたんだっていう表現力が違うんですよ。音楽だけじゃなくてね、まあイヤホンだからスマホに挿してね、ゲームとかやるわけですよ。で、ゲームをやっている時も1500円の音、そのままスピーカーから出してる音っていうのもあるんだけども、それらよりもこの1万円のイヤホンの音を聞いたらやっぱりこっちで、私ねちょっとマイナーなゲームをやってるんですけど、マイナーって言ったら怒られるかもしんないけども、戦艦帝国っていうね、なんていうかな、第二次世界大戦の時の戦艦を要するに集めて、でそれで自分の、まあ、要するに戦力を上げて、でみんなと戦うみたいな、そんなゲームをやってるんですけれども、戦艦の大砲の音あるじゃないですか。それを聞いてるとドーンドーン、まあ結構ね重低音が響いてると思うんですよ。だけどこいつで聞いた時びっくりしましたよ。ドクワーンドクワーンみたいな、そんな音で出してたのと。まあこれのチューニングもあると思うんだけど、ドーンからドクワーン、めちゃくちゃいい音だったよ。さらに言うと、私の動画、今冬だからエアコンつけてるんだけども、このエアコンの風の音ね、いいか悪いかは別としてね、風の音、小さな音ですよ。私の声に比べたら小さな音ですよ。だけどこいつで聞くと聞こえるんですね。
音にこだわってる人にとっては安物のイヤホンなんですよ。だけど音にこだわってない人がちょっと贅沢してみようかなっていうので、ちょうどいい価格帯かなって私個人は思ってます。こいつじゃなくてもいい、モメンタムインイヤーじゃなくてもいい、1万円台するイヤホンを試しに買ってみてはって思います。ちなみにね、イヤホン専門店っていうのがあるんですよ。私が行ったことあるのはイーイヤホンっていうね、そこに行ってね、聞いたことありますよ。10万円台のイヤホン、こいつと比べて標準10倍じゃないですか。10倍音が良くなるかっていうと決してそうではない。もちろん1500円から1万円7倍ぐらいじゃないですか。じゃあ7倍良くなるか、そうではない。体感的に2倍良かったかなって言われると、そうじゃないかもしんないんだけども、それでも1万円台のイヤホンを1回買うべきだと思います。ということで今日の動画は以上になります。それではまた、バイバイ。